お声かけてもようございますか。ガサガサしたけれども真実サウナ、大人の声が2人の後ろで聞こえました。それは茶色の少しボロボロの街灯を着て白い幅で包んだ荷物を2つに分けて肩にかけた赤ひげの背中のかがんだ人でした。いいんです。序盤には少し肩をすぼめて挨拶しました。その後はひげの中でかすかに微笑をしながら荷物をゆっくり網棚に乗せました。序盤には何か大変寂しいような悲しいような気がして黙って正面の時計を見ていましたら、ずっと前の方でガラスの笛のようなものが鳴りました。汽車はもう静かに動いていたのです。カムパネルラは車室の天井をあちこち見ていました。その一つの明かりに黒いカブトムシが止まってその影が大きく天井に映っていたのです。赤ひげの人は何か懐かしさに笑いながら序盤にカムパネルラの様子を見ていました。汽車はもうだんだん速くなってすすきと川と変わる窓の外から光りました。赤ひげの人が少しおずおずしながら二人に聞きました。あなた方はどちらへ入れらっしゃるんですか。どこまでも行くんです。序盤には少し決まり悪さに答えました。それはいいね。この汽車はちっさい。どこまででも行きますぜ。あなたはどこへ行くんです。カムパネルラがいきなり喧嘩のように尋ねましたので、序盤には思わず笑いました。すると向こうの席にいた尖った帽子をかぶり大きな鍵を腰に下げた後もちらっとこっちを見て笑いましたので、カムパネルラもつい顔を赤くして笑い出してしまいました。ところがその後は別に怒ったでもなく頬をピクピクしながら返事しました。わっちはすぐそこでおります。わっちは鳥を捕まえる商売でね。何丁ですか。鶴やかりです。詐欺も悪性もです。鶴はたくさんいますか。いますとも。さっくから泣いてまさ吹かなかったのですか。いいえ、今でも聞こえるじゃありませんか。そら耳を澄まして聞いてごらんなさい。二人は目を上げ耳を澄ましました。ゴトゴトなる汽車の響きとすすきの夫婦との間からゴロンゴロンと水の湧くような音が聞こえてくるのでした。鶴、どうして取るんですか。鶴ですか。それとも詐欺ですか。詐欺です。序盤にはどっちでもいいと思いながら答えました。そいつはな、そうさない。詐欺というものはみんな天の川の砂が凝ってぼーっとできるもんですからね。そして始終川へ帰りますからね。河原で待っていて詐欺がみんな足を飼ういう風にして降りてくるとこをそいつが地べたへつくかつかないうちにブタッと押しれちまうんです。するともう詐欺は固まって安心して死んじまいます。あとはもう分かりきってまさ虫歯にするだけです。詐欺を虫歯にするんですか。標本ですか。標本じゃありません。みんな食べるじゃありませんか。おかしいね。カムパネルラが首をかしげました。おかしいも不審もありませんや。そら、その男はだって網棚から包みを下ろして手早くくるくると解きました。さあごらんなさい。今取ってきたばかりです。本当に詐欺だね。二人は思わず叫びました。真っ白なあのさっきの管の十字架のように明る咲きの体が中ばかり少しやべったくなって黒い足を縮めて浮き彫りのように並ん
白いつぶった目に触りました。頭の上の槍のような白い毛もちゃんとついていました。ね、そうです。トリトリは風呂敷を重ねて、またくるくると包んで紐でくくりました。誰が一体ここらで先なんぞ食べるだらと序盤には思いながらくきました。先は美味しいんですか？毎日注文があります。しかし貝の方がもっと売れます。貝の方がずっと絵がいいし、第一で数がありませんからな。そら、トリトリはまた別の方の包みを解きました。するときと青白とまだらになって、何かの明かりのようにオカルカリがちゃうとさっきの先のようにくちばしを揃えて少しや食べたくなって並んでいました。こっちはすぐ食べられます。どうです？少しお上がりなさい。トリトリは黄色な貝の足を軽く引っ張りました。するとそれはチョコレートででもできているようにすっときれいに離れました。どうです？少し食べてごらんなさい。トリトリはそれを2つにちぎって渡しました。序盤にはちょっと食べてみて。なんだ、やっぱりこいつはお菓子だ。チョコレートよりももっと美味しいけれども、こんな狩りが飛んでいるもんか。この男はどこかそこらの野原の菓子屋だ。けれども僕はこの後をバカにしながらこの後のお菓子を食べているのは大変気の毒だと思いながら、やっぱりごくごくそれを食べていました。もう少しお分かりなさい。トリトリがまた包みを出しました。序盤にはもっと食べたかったのですけれども、ありがたうと言って遠慮しましたら、トリトリは今度は向こうの席の鍵を持った後に出しました。いや、商売物をもらっちゃすみませんな。その後は帽子を取りました。いいえ、どういたしまして。どうです？今年の渡り鳥のケーキは。いや、素敵なもんですよ。おとといの第2件頃なんか、なぜ東大の日をクソ食いがいに相出させるかってあっちからもこっちからも電話でご承が来ましたが、なーに、こっちがやるんじゃなくて渡り鳥どもが真っ黒に固まって証の前を通るのですから仕方ありませんや。私やべらぼうめ、そんな苦情は俺のとこへ持ってきたって仕方がねえや。バサバサのマントを着て足と岸との途方もなく細い大将をやれってこう言ってやりましたがね。隙がなくなったために向こうの野原からパッと明かりがさしてきました。先の方はなぜ手数なんですか？ガムパネルラはさっきから不可と思っていたのです。それはね、詐欺を食べるにはトリトリはこっちに向き直りました。天の川の水は仮にどうかも吊るしておくかね。そうでなきゃ砂に34日うずめなきゃいけないんだ。そうすると水銀がみんな蒸発して食べられるようになるよ。こいつは鳥じゃない、ただのお菓子です。やっぱり同じことを考えていたと見えて、ガムパネルラが思い切ったというように尋ねました。トリトリは何か大変慌てた風で、そうそう、ここで吹いなきゃと吹いながら立って荷物を取ったと思うと、もう見えなくなっていました。どこへ行ったんだら。二人は顔を見合わせましたら、東大森はニヤニヤ笑って少し伸び上がるようにしながら二人の横の窓の外を覗きました。二人もそっちを見ましたら、たった今のトリトリが黄色と青白の美しいリンゴを出す一面の瓦葉は小草の上に立って真面目な顔をして両手を広げてじっと空を見ていたのです。あそこへ行っ
くして両足をかっきり60度に開いて立って先の縮めて降りてくる黒い足を両手で片っ端から教えて布の袋の中に入れるのでした。すると先は小樽のように袋の中でしばらく青くペカペカ上がったり消えたりしていましたが、おしまいした歌うみんなぼんやり白くなって目をつぶるのでした。ところが捕まえられるというよりは捕まえられないで無事に天の川の砂の上に降りるものの方が多かったのです。それは見ていると足が砂へつくやいなやまるで雪の溶けるように縮まって平たべったくなって間もなく溶鉱炉から出た銅の汁のように砂や砂利の上に広がり、しばらくは鳥の形が砂についているのでしたが、それも23度明るくなったり暗くなったりしているうちにもうすっかり周りと同時色になってしまうのでした。鳥は20匹ばかり袋に入れてしまうと急に両手を上げて兵隊が鉄砲弾に当たって死ぬ時のような形をしました。と思ったらもうそこに鳥の形はなくなってかえってせいせいしたどうも体にちょうど合うほど稼いでいるくらいいいことはありませんなという聞き覚えのある声がジョバンニの隣にしました。見ると鳥はもうそこで取ってきた先をブチンと揃えて一つずつ重ね直しているのでした。どうしてあそこからいっぺんにここへ来たんですか。ジョバンニがなんだか当たり前のような当たり前でないようなおかしな気がしてと言いました。どうしてって来ようとしたから来たんです。全体あなた方はブチ屋からおいでですか。ジョバンニはすぐ返事しようと思いましたけれども、さあ全体どこから来たのかもうどうしても光栄つきませんでした。カムパネルラも大またかにして何か思い出そうとしているのでした。遠くからですね。鳥は分かったというようにそうさなくうなずきました。ヒュー、ジョバンニのキック、もうここらは白チョークのおしまいです。ご覧なさい。あれが名高いアルビレオの観測所です。窓の外のまるで花火で一回のような天の川の真ん中に黒い大きな建物が4棟ばかり立って、その一つの平屋根の上に目も覚めるような青王極と王極の大きな2つの透き通った玉が輪になって静かにくるくると回っていました。黄色のがだんだん向こうへ回っていって青い小さいのがこっちへ進んでき、間もなく2つの鉢は重なり合ってきれいな緑色の両面凸レンズの形を作り、それもだんだん真ん中が膨らみ出してタウタウ青いのはすっかりとガースの正面に来ましたので、緑の中心と黄色な明るい玉管ができました。それがまただんだん横へ外れて前のレンズの形を逆に繰り返し、タウタウすっと離れてサファイアは向こうへ巡り、黄色のはこっちへ進み、またちょうどさっきのような風になりました。銀河の形もなく音もない水に囲まれて、本当にその黒い測候所が眠っているように静かに横たわったのです。あれは水の速さを測る区会です。いつも鳥が運をかけたとき切符を拝見いたします。3人の席
した。よろしゅうございます。南十字サウザンクロスへ着きますのは次の第3時頃になります。車掌は紙をジョバンニに渡して向こうへ行きました。カムパネルラはその紙切れが何だったか待ちかねたというように急いで覗き込みました。ジョバンニも全く早く見たかったのです。ところがそれは一面黒い唐草のような模様の中におかしな字ばかりの字を印刷したもので、黙って見ているとなんだかその中へ引き込まれてしまうような気がするのでした。すると鳥鳥が横からちらっとそれを見て慌てたように言いました。いや、こいつは大したもんですぜ。こいつはもう本当の天井へさえ行ける切符だ。天井どこじゃない。どこでも勝手に歩ける通行券です。こいつをお持ちになれや。なるほど。こんな不完全な幻想第4次の銀河鉄道なんかどこまででも行けるはずで。さあ、あなた方大したもんですね。なんだかわかりません。ジョバンニが赤くなって答えながらそれをまた畳んで隠しに入れました。そして決まりが悪いのでカムパネルラと2人また窓の外を眺めていましたが、その鳥鳥の時、大したもんだというようにチラチラこっちを見ているのがぼんやりわかりました。もうじきわしの停車場だよ。カムパネルラが向こう側の3つ並んだ小さな青白い三角シルベと地図とを見比べて言いました。序盤にはなんだかわけもわからずににわかに隣の鳥鳥が気の毒でたまらなくなりました。サギを捕まえてせいせいしたと喜んだり、白い切れでそれをくるくる包んだり、音のきっとをびっくりしたように横目で見て、ああで褒め出したり、そんなことを11考えていると、もうその見ず知らずの鳥鳥のためにジョバンニの持っているものでも食べるものでも何でもやってしまいたい。もうこの後の本当の功になるなら、自分があの明る天の川の河原に立って100年ず得て立って鳥を取ってやってもいいというような気がして、どうしてももう黙っていられなくなりました。本当にあなたの欲しいものは一体何ですか。ドクガーとしてそれではあんまり出し抜けだからどうせるかと考えて振り返ってみましたら、そこにはもうあの鳥鳥がいませんでした。網棚の上には白い荷物も見えなかったのです。また窓の外で足を踏ん張って空を見上げて先を取る支度をしているのかと思って急いでそっちを見ましたが、外は一面の美しい砂ごと白いススキの波ばかり。あの鳥鳥の広い背中も尖った帽子も見えませんでした。あの後どこへ行ったら。カムパネルラもぼんやりそう言っていました。どこへ行ったら、一体どこでまた会うのだら。僕はどうしても少しあの後にも能見はなかったら。ああ、僕もそう思っているよ。僕はあの後が邪魔なような気がしたんだ。だから僕は大変つらい。序盤にはこんなへんてこな気持ちは本当に初めてだし、こんなことを今まで言ったこともないと思いました。なんだかリンゴの匂いがする。僕今リンゴのこと考えたためだらか。カンパネルラが不思議そうにあたりを見回しました。本当にリンゴの匂いだよ。それからの茨の匂いもする。序盤にもそこらを見ましたが、やっぱりそれは窓からでも入ってくるらしいのでした。今秋だからの茨の花の匂いのするはずはないと序盤には思いました。そしたらにわかかにそこにつやつやした黒い髪の6つばかりの男の子が赤いジャケツのボタンもかけずひどくびっくりしたような顔をしてガタガタ震えてわだして立っていました。隣には黒い洋服をプチンと着た背の高い青年がいっぱいに風に吹かれている欅の木のような姿勢で男の子の手をしっかり引いて立っていました。あら、ここどこでせああ、綺麗だわ。青年の後ろにも鳥中にばかりの目の茶色な可愛らしい女の子が黒い街灯を着て青年の腕にすがって不思議そうに窓の外を見ているのでした。ああ、ここはランカ
の印です。もう何にも怖いことありません。私たちは神様に召されているのです。黒服の青年は喜びに輝いてその女の子に言いました。けれどもなぜかまた額に深くシワを刻んで、それに大変疲れているらしく、不意に笑いながら男の子を女番人の隣に座らせました。それから女の子に優しくカモタネルラの隣の席を指さしました。女の子は素直にそこへ座って、きちんと両手を組み合わせました。僕はお姉さんのとこへ行くんだよ。押しかけたばかりの男の子は顔を上にして東大看守の向こうの席に座ったばかりの青年に言いました。青年は何とも言えず悲しそうな顔をして、じっとその子の縮れて濡れた頭を見ました。女の子はいきなり両手を顔に当ててしくしく泣いてしまいました。お父さんやククヨ姉さんはまだいろいろお仕事があるのです。けれどももうすぐ後からいらっしゃいます。それよりもおっかさんはどんなに長く待っていらっしゃったです私の大事なただしは今どんな歌を歌っているだら。雪の降る朝にみんなと手をつないでぐるぐるにはどこの藪を回って遊んでいるだらかと考えたり、本当に待って心配していらっしゃるんですから、早く行っておっかさんにお目にかかりませんね。だけど僕、船に乗らなきゃよかったな。けれど、ご覧なさい。空、どうです？あの立派な川。ね、あそこはあの夏中、スインクル、スインクル、リトル、スターを歌って休むとき、いつも窓からぼんやり白く見えていたですあそこですよ、ね。きれいですあんなに受かっています。泣いていた姉もハンケチで目を拭いて外を見ました。青年は教えるようにそっとしてにまたを引きました。私たちはもう何にも悲しいことないのです。私たちはこんないとこを旅して地区神様のとこへ行きます。そこならもう本当に明るくて匂いが良くて立派な鳩たちでいっぱいです。そして私たちの代わりにボートへ乗れた鳩たちはきっとみんな助けられて心配して待っているめいめいのお父さんやお母さんや自分のお家へやら行くのです。さあ、もうじきですから元気を出して面白く歌っていきませ青年は男の子の濡れたような黒い髪をなれ、みんなを慰めながら、自分もだんだん顔色が焼いてきました。あなた方はどちらからいらっしゃったのですか？どうなすったのですか？さっきの東大看守がやっと少し分かったように青年に尋ねました。青年はかすかに笑いました。いいえ、氷山にぶっつかって船が沈みましてね。私たちはこちらのお父さんが急なようで2ヶ月前一足先に本国へお帰りになったので後から経ったのです。私は大学へ入っていて家庭教師に雇われていたのです。ところがちゃうど12日目、今日か昨日のあたりです。船が氷山にぶっつかって一点に傾きもう沈みかけました。月の明かりはどこかぼんやりありましたが霧が非常に深かったのです。ところがボートは左舷の大半分はもうダメになっていましたから、とてもみんなは乗り切らないのです。もうそのうちにも船は沈みますし、私は必死となって、どうか小さな鳩たちを乗せてくださいと叫びました。近くの鳩たちはすぐ道を開いて、そして子供たちのために祈ってくれました。けれどもそこからボートまでのところにはまだまだ小さな子供たちや親たちやなんかいて、とても押しのける勇気がなかったのです。それでも私はどうしてもこの方たちをお助けするのが私の義務だと思いましたから前にいる子供らを押しのけようとしました。けれどもまたそんなにして助けてあげるよりはこの神のお前にみんなで行く方が本当にこの方たちの幸福だとも思いました。それからまたその神に背く罪は私一人で背負ってぜひとも助けてあげようと思いました。けれどもどうして見ているとそれができないのでした。子供らばかりボートの中へ離してやって
一生懸命で看板の講師になったとこを話して、3人それにしっかり取り付きました。どこからともなく役に自分空白板の声が上がりました。たちまちみんなはいろいろな国語でいっぺんにそれを歌いました。その時にはかかに大きな音がして私たちは水に落ちました。もう渦に入ったと思いながらしっかりこの音たちを抱いて、それからぼーっとしたと思ったらもう生きていたのです。この方たちのお母さんは昨年ごつくなられました。ゴートはきっと助かったに違いありません。何せよほど熟練な水夫たちが漕いで素早く船から離れていましたから。そこらから小さな短足や祈りの声がくごえ、序盤にもカムパネルラも今まで忘れていたいろいろのことをぼんやり思い出して目が熱くなりました。その大きな海はパシフィックというのではなかったらか。その氷山の流れる管の果ての海で小さな船に乗って風や凍りつく潮水や激しい寒さと戦って誰かが一生懸命働いている。僕はその後に本当に気の毒でそしてすまないような気がする。僕はその後の際は火のために一体どうしたらいいのだろう。序盤には首をしだれてすっかり塞ぎ込んでしまいました。何が幸せかわからないです。本当にどんな辛いことでもそれが正しい道を進む中での出来事ならと。家の上りも下りもみんな本当の幸福に近づく一足ずつですから、灯台森が慰めていました。そうです。ただ一番の際は日に至るためにいろいろの悲しみもみんなおぼし召しです。青年が祈るようにそう答えました。そして師弟はもう疲れてめいめいぐったり席に寄りかかって眠っていました。さっきの裸足だった足にはいつか白い柔らかな靴を履いていたのです。ごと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 汽車はきらびやかな臨港の川の串を進みました。向こうの王の窓を見ると野原はまるで幻灯のようでした。百も千もの大小さまざまの三角しるべ。その大きなものの上には赤い点々を打った測量機も見え、野原の果てはそれらが一面たくさんたくさん集ってぼーっと青白い霧のよう。そこからかまたはもっと向こうからか時々さまざまの形のぼんやりしたのろしのようなものが変わる変わるきれいな苦境夜の空に打ち上げられるのでした。実にその透き通ったきれいな風はバラの匂いでいっぱいでした。いかがですか。こういうリンゴはお初めてです。向こうの席の灯台看守がいつか黄金と紅で美しく彩られた大きなリンゴを落とさないように両手で膝の上に抱えていました。いや、どっから来たのですか。立派ですね。ここらではこんなリンゴができるのですか。青年は本当にびっくりしたらしく灯台看守の両手に抱えられた一盛りのリンゴを目を細くしたり首を曲げたりしなが